一回外して入れてみる。これもなんではまらんかったら、落ちた状態でこれ何でやられてるかほんで、今走ってないんで、この状態でもうちょっと回ったので、そうそう。で、回ってるんで、噛んでるんで、正解するんで、もうちょっとだけはめてから、